熊本県有限会社三遊機械です。いつもありがとうございます。本日はトラクターロータリー RL16G のギアケースの不良修理の依頼が参りました。ただいまギアケースとチェーンケースを取り外したところです。これから修理を進めてまいります。当社は農業機械の修理、販売、買取を行っております。皆様からのご連絡をお待ちいたしております。今日も一日頑張ります。